やってますから、もうダイエットで持って帰りです。江藤さん、ロマチェンコさんと中谷さんの試合が正式に決定と決まりましたね、報道になりました。すごいよ、こんなね、日本人が海外のスーパースターと試合するね、ポンポン試合がする時代が来てますね。本当ですよね。しかもこうライト級のロマチェンコっていう、いやすごいよ、いや本当すごい時代になったと思うんですけれども、はい、まあちょっと世界タイトルマッチではないんですが、まあ、日本人からしたらもう大注目な試合ということなんですけれども、ね、中谷選手のことをまだまだご存知ない方もいっぱいいると思うので、はい、でまあ、ロマチェンコはボクシング好きな方だな、はい、有名人ではあるんですけども、こう中谷さん視点でどういうふうに戦えばロマチェンコ選手に勝てるのかとか、もちろん難しいと思うんですよ、当然ですけど、はい、僕はですね、中谷さんと江藤さんには共通点があると思うんですよ、はい、江藤さんはフライ級なりスーパーフライ級で戦ってましたけども、173センチという非常にその階級で長身選手、大きいね、大きかったですよね、で中谷さんもライト級ながら182センチと大きいですよね、でどちらも両者ともですね、その階級の平均身長より10センチ高い以上高いということなので、はいはい、長身選手はどのように戦うと有利なのか、はい、つまり今引いては中谷さんがどういうふうに戦うとロマチェンコに勝てる可能性があるのかというふうなポイントで、長身の有利というところをテーマに、語ってほしいんですけれども、はい、どうでしょうか、江藤さん。ただ長身選手はね、だからみんなよく言うじゃないですか、リーチが長いとかね、うん、長身選手の人が有利に戦うにはやっぱりこのスピードの生かしたジャブで距離をしっかり把握する、入ってきた時にアッパー合わせて、うまいじゃないですか、アッパー合わせて、そのボディとかもうまいんで、まあだからそれを徹底すれば、まあ、チャンスはあるんじゃないかなと思います。なるほど、まあ、正直言って、まあ、そのオーソドックスといえるその距離を作って戦うという戦法で、まあ、もちろん中谷さんも勝ってきたと思うんですけれども、はいはい、相手がロマチェンコだと話は違うんじゃないかというふうなことになってくるんですが、どのような展開が予測されますか。僕の予想はもうロマチェンコが普通に入って、ストップ、レフリーストップまでいっちゃう可能性が高いかなと思いますね。結構ね、やっぱりリーチ長い人が有利って言われますけど、それ有利は有利ですけど、うん、入られたら逆ですからね、真逆、うん、入られたら逆にこっちのパンチ当たりにくいですから、うん、だから一緒ですよ、実は僕は同じ条件だと思って、距離を保てばこっちが有利、距離を詰めればこっちが有利、それはどっちがいいのって話です、うん、あとはもうスピードとかいろんな要素が入ってくるんで、うん、だからそれをいかにその徹底できるそのスピードなりテクニックなりがやっぱ要求されますよね、うん、だからそれを備わって、それを実行できるかできないかですよね。そうなってくるとやっぱりその近距離戦になった時に中谷選手側としてそのクリンチワークというところもかなりポイントになってくるんですね。そうですね、ただね、相手がロマチェンコですよね、うん、実際この比嘉大吾みたいなのは僕は抑えられなかったです。あ、もう速くて、もう逆に入られてパンパン スパーリングのものもらっちゃったんで、うん、あれよりあれと同じぐらいの、ね、ロマチェンコスピードの速さと、あとこの位置の変え方ももうね、独特のスピードとかあるじゃないですか。それはちょっともう僕の経験の中でのレベルではないかもしれないですけど、だからその分中谷選手はすごく厳しい試合にはなると思いますね。ただすごくいい経験になると思いますね。いや負けた体で話してないですよまあでも予測としては皆さんもね、ロマチェンコ有利だっていうのは、だからでも中谷選手すごい気持ちも強いし、うん、パンチもあるんで、もしかしたら分からないですよ、ボクシングにね絶対はないんで、もうその言葉は常々ついてまいりますけど、だからロマチェンコもその肩のね手術でしたっけ。そうですね、うん、手術終わっての復帰戦なんで、はい、それはね調整試合だとしたら番狂わせが起こる可能性も低くはないと思いますよ。うん、またライト級でね、ロペスとの力の差もね感じたと思うし、うん、だそれが中谷選手だとね、ロペスと前線してますよね、うん、あの試合も僕見ましたけど、結構ね体のパワーはロペスに負けてなかったですよ、やっぱ強かったですよ、うん、中谷選手体がやっぱ大きい人、そこは強いですね。でかいですもんね、でかい、うん、また細身長高い人って基本的に細いじゃないですか、うん、細くてひょろひょろしてるイメージなんですけど、うん、僕はそういうタイプだったんですけど、細くても
ひょろひょろしてないですよ、うん、あのしっかりなんかそのなんていうのか細くてもパワー出せるみたいな、うんうん、だから中谷選手もそういう感じがするんで、だから僕チャンス実はあると思いますよ、ね、どうですかそのかなり減量が激しくなってくるといわゆるスタミナが持たない的な話もあるじゃないですか、はい、江藤さんもねだいぶキャリア後半の時は減量に苦しんでたと思うんですけどね、はい、どうまずそもそも182センチもある人がライト級でやるってのはどうかなり減量すごいですね。で僕はね、まあ、ごめんなさい僕中谷選手とはすごくあのつながりがないんで、うん、あの事情は分からないですけど、うん、僕の見た感じでそんな減量苦しそうな感じの試合ではないね、うんまあ、試合だけしか見てないので、ねうん、あれなんですけどそんなねやばいほど減量っていうあれは感じないですね。だからスタミナもそんなに問題ないと思う。長期戦もいけるんじゃないかと。いけると思います。いやでもロマ相手はちょっときついかな。中谷選手が距離キープできないと思う。またあの人結構距離保ってっていうよりはたまに打ち合うたまにじゃなくて打ち合い結構多いじゃないですか、うん、そうなるとあそこでのスピード感ではロマにはちょっと勝るところは厳しいと思う。タイミングよくバンバンって入れるぐらいしか多分できないと思うんですよ。それを簡単に打たせてくれないのがね、うん、あの男ですか。オーファンのあの男ですから、うん、だからロマチェンコはライト級に上げたんですよね。うん、もともとスーパーフェザーですよね、うん、だからそれは中谷選手はもうもともとライトでしたっけ。そうですね。だからそれ あれいいじゃないですか。体格差で言うと昔すごいチャンピオンだったピピノクエバス、うん、とほらヒットマン、トーマス・ハンズがタイトルを取った試合ですよ、うんうん、ピッピのクエバスってね、このディフェンスの天才っていうそのすごいチャンピオンがいたんですよ。その人をね、いとも簡単にね、ハンズがね、パコーンって言ったらもう本当なんかね、糸抜かれたようにふわーって倒れちゃった。で、そこからピッピのクエバスがもうこれからは同じ、階級でも体格差のがすごく勝利に左右される時代が来る。でまさにその試合あの時代になってきてますよ、ね、だそれがちょっと、まあ、ロマチェンコがそのライト級に上がってきてこの中谷選手とのこの体格差、うん、あこのパンチやばいな、あ強いな、体強いなって思うか否かですよね。それはいくらロマチェンコでもやっぱり体重の体格差の問題は絶対ついてもあると思うんですよ、うん、いやでもすごい楽しみですよね。うん、同じ日本人として嬉しいですよね。ある意味その改めて、まあ、もちろん江藤さんもロマチェンコ有利だと思うんですけども、はい、中谷さんが勝つ可能性ということで言うとどのぐらいを期待してますか。でも僕ね判定勝ちはないと思います。勝つとしたら KO 勝利で、ロマがサササッと入ってきた時にうーってあの気持ちの入った、ね、ストレートが入るまたボディ右ストレートが左ボディ倒すな僕の予測はそこまで言いましょう。いやまず数字で言ったらどうですか。正直なところ30%もあるんですか。逆にあります。あります。37ってことですね。そうです。うん、だから僕そのぐらいボクシングは何があるか分からないっていうのは本当に心に刻んでる人間なの、うん、じゃあ俺の予想としてひどければ 5% とか 10% ぐらいになっちゃうのかなと思ったんですけど 30% あれば全然期待してみれますね。いやもちろんですよ。うん、まあ、それを含む応援も含む僕はねそうやって見てみようと思いますよ。ありました。ありがとうございます。よし。